寝とう間ほとんどいびきやかった。聞こえる上まで。聞こえる。嘘。喋ってたの聞こえる。録画してんねん今。べー言うと録音のここが一番詰まっとうな。すごいなこれ。
実況やろうでよ。うん。パパいつも何しそう。あれの人の気持ちになったら向こうも持って
呆れてきた。なんで？よゲームし、わかった。これ最後。最後が怖いね、これ。これすごいで。ここすげえ。なあ。